こんにちは。お元気ですか？今日は土曜日、週末ですね。ゆっくり過ごされてますでしょうか？なんかね、12月だなっていう感じになってきましたよね。今年、私的にはなんですけど、12月の割にはそんなに寒くないなって感じてるんですけども、だから今年ってあったかい冬なんだろうかと思ってね、ググってみたらそんなことないみたいで、去年とかよりもね、今年の方が寒いみたいなこと書いてあったんで、私の体感の感じの問題なのか何なのか分かんないですけど、私的にはまだ全然寒くないなっていう感じです。これから年末にかけてね、急に気温は下がってくるかとは思うんですけれどもね、暖かくしたいなって思います。さて、今回はね、1ヶ月の生活費の紹介ですね。毎月恒例の。ただね、今回はね、あんまりきちんと動画作るのめんどくさいので、パッと紹介したいと思います。1ヶ月の生活費の総合計ね、もう最初に出しちゃいますね。先月10月の1ヶ月の生活費は、こんな感じ、12万8107円でした。いつもだいたい10万くらいなので、今回はちょっと金額が高かったですね。で、高かった要因はこの左下にある特別出費っていう部分があったっていうのがね、要因かなって思います。これはね、後でちゃんと説明するとして、左上から簡単に言ってっちゃいますね。まずは固定費なんですけども、家賃はねいつも同じなので、1K で一人暮らし、地方に住んでますと。で、水道光熱費ですね。電気ガス水道料金、こちらはですね、今回はこんな感じで、電気代とかね2753円ってなってますけれども、電気代下がってますね。先月より1700円くらい下がってます。先月が4456円でした。10月支払いが4456円か。ちなみに9月はですね6028円っていうことなので、9月から6028円、10月が、4456円で、今月が2753円っていうことでね、電気代は夏から今の時期にかけて下がってきたっていう感じですね。要因は何なのか分かんないですけど、エアコンなのかな、ちょっと分かんないです。ただね、今月からねまた暖房のエアコンつけ出してるんでね、結構なのでね、来年じゃないや、来年でもあるか、来月の電気代はきっと上がるんだろうなっていうふうに思います。で、ガス代が3977円で、先月ちなみにですね、ガス代の方が3375円だったので、600円くらい高くなったっていう計算なのかな。ガス代はね、もう分かりやすく暑い時期が一番安い、寒い時期が一番高いっていう感じなのでね、今月ぐらいからねガンガンとガス代は上がっていくんだろうなって思います。では続いて水道料金、水道料金はね年間通していつも月単位で3000円前後だったんですけどね、ここ最近ちょっと3000何百円とかね結構超えるようになってきたんですけども、こんな感じです。ちなみにね、支払いは2ヶ月に1回なので、これは水道の8月9月使用分を6870円っていう形なんですけれども、月換算っていうことで、それを2分の1として3435円っていうふうに、今月分っていうふうにね、ここでは分かりやすくそう書いてあります。で、続いては携帯電話、楽天モバイルの、安いプラン、3ギガまでだったらこの金額1081円っていう金額で、いつもね家にある Wi-Fi で賄ってるので、基本的には毎回1081円をキープしてます。
で続いて Wi-Fi は3678円、これはソフトバンクエアですね。はい、以上が固定費ですね。まあ普通って感じですね。では続いて右側の変動費ですね。食費18,730円。食費はだいたい2万円くらいっていう風に自分でも考えてるので、目安的にね、これはもう普通っていう感じですね。夏の間とかはね、結構料理するのがめんどくさかったっていうのもあって、1万5,000円前後くらいだったりとかしたんですけどね。なので今ね、自然に食費が普通に2万円近くに戻ってきたっていうのは、単純にね、少し前より料理をしだしたのかもしれません。そんな感じで食費も普通だなと。でお菓子代が1,055円。お菓子代、今回もうちょっとお菓子食ったかなと思ったんですけど、意外と金額的に少なかったですね。なんでだろう、安いお菓子ばっか食べてたのかな、ブラックサンダーとか一応ね、私の個人的には3,000円は超えたら良くないみたいな感じはあるんですけども、お金がっていうよりも健康上の問題とかで3,000円お菓子代に費やすとやばいっていうのがあります。なので今回は普通だなっていう感じですね。はい、では続いてコーヒー豆代3,160円ですね。これは 100g を4種類買ってて 400g でこの値段って感じですね。でちゃんとスペシャルティーコーヒーを売ってくれてるコーヒー屋さんから買ってますので、結構その豆の品質の割にはお手軽な価格だなっていう一つ気に入ったコーヒー屋さんがあってね、いつもそこで買ってます。これ毎月かかってるんじゃなくて、だいたい2ヶ月か2ヶ月半に1回ぐらいですね。400g 買ってて、私毎日コーヒー飲むわけじゃないので、毎日飲みたいけれども、基本的に週に2回から3回っていう風にしてるので、400g 買うとね、2ヶ月くらいは持ったりとかしますね。そんな感じで。でね、そこのコーヒー屋さん、焙煎の翌日くらいのきちんと売ってくれてるのでね、焙煎日から2週間、冬の間だったらね3週間とか、豆の焙煎度によっては4週間くらいで、冷凍しちゃってますね。 15g ずつ1回分ずつに小分けにして、さらにそれをフリーザーバッグに入れて、ジップロックみたいなね、それで冷凍庫に入れて保存しておくと、豆のエイジングも進まずに、比較的その味的にもね、冷凍したからって落ちるってことはほぼないっていう風に感じてますね。そんな感じでコーヒー豆は定期的に買ってます。で続いて生活用品ですね。8,969円。これはね、結構毎月その月によってすごく差があるんですよね。生活用品って結構ストックしたりするじゃないですか。洗剤とかシャンプーとかティッシュ類とかね。なので買わない時は全然買わなかったりするんですけども、今回はね結構高い月ですね。っていうのもですね、この8,969円のうちにシャンプー代がね7,810円入ってるんですね。で私シャンプーはネットで買ってるんですけども、アスパイラルっていうメーカーのありがとうシャンプーっていうちょっと恥ずかしい名前なんですけどごめんなさい。これもね10年以上は使ってますね。もう思い出せないくらい前から使ってるんですけど、その自分にとって合ったシャンプー、アミノ酸シャンプーでいいのがないかなって探してて、それでもうこれがいいなってなって、それからずっと使い続けてるんですけどね。3本でこのお値段なので高いんですけれども、ただねその1本結構長持ちするので、水に薄めて使うタイプなんですけれども、なのでコスパ的にはそんなに悪くはないんじゃないかなって思います。あとね結構自然なというか変なね添加物とかが入ってないシャンプーですごい心地よく洗えるのでね、気に入ってます。
ってことでね、シャンプー3本も入ってこの金額っていう感じでした。で続きまして、医療健康0円ですね。いつもだったらね健康をキープするためのジムにスポーツジムに通ってたんですけども、10月いっぱいで辞めちゃいましたので、医療健康は0円ですね。ちょっとね最近忙しかったのもあってジムに通っているのが大変で、疲れたのにさらにジムに行くっていうのが結構心の負担にも体の負担にもなってるのでね、今はちょっとジムに行かなくなってだいぶ気持ち的にも体的にもね余裕ができたので、その分ね家でちょっとしたストレッチしたりとか散歩したりとかそういうのは逆に気をつけていかなきゃかなっていうふうに思ってます。でまた機会があればねまたジムに行くっていうこともあると思うのでね、とりあえず今の生活スタイルの中ではちょっとジムっていうのはない方が心地いい状態だったので、0円ってなってますね。続きまして外食カフェ、これもね基本的にはもういつも0円です。なのでもうデフォルトで0円そんな感じですね。もう引きこもり生活継続中でございます。続きまして交際費500円ってなってるんですけど、ちょっとこれ交際費に入れるかどうか迷ったんですけども、これは何かっていうと友達のね誕生日があったんですけども、遠方に暮らしている友達のねで普段連絡とか取らないんですけど、たまに連絡取るくらいの中でなんとなくね気持ちなんですけども、誕生日おめでとうみたいな LINE 送ったりするじゃないですか。その時にLINE の中の LINE ギフトってあるじゃないですか。いろんなギフトが送れたりするやつ。その中でコンビニの商品券かっていうのが結構私便利に使ってるんですけども、ちょっとしたお金をねお金じゃないやプレゼントする時とかねコンビニだったら気軽に使えるじゃないですか。で LINE ギフトの中でねあるコンビニの商品券探したんですけど、ローソンとファミマの2店舗なんですね。セブンイレブンとか探したけどなかったんですよね。もしかしたらあるのかもしれないけど、でも探してなかったんで、とりあえずねローソンとファミマの1000円だとね別に1000円でもいいんだけど500円っていうのが意外とコンビニには使いやすいだろうし、逆に金額高すぎると相手もちょっとお返ししなきゃとか気にするんで、500円っていうのがちょうどいいかなと思って、あと多分お釣り出なかったと思うんでね、コンビニだと500円がいいかなと思って友達の住所をしてたんで住所をこの Google マップでググって一番近いコンビニ何かなって探したらローソンだったんでね、ローソンの商品券をLINE で送りました。これ私もね LINE でまた別の友達からこの商品券もらったことあるんですけども、バーコードみたいのがね出るようになってて、だからねそれをこう送られてきたやつで LINE 開いて、そのバーコードみたいのをこうコンビニのレジで入って出すとそれをピッてやってくれて、それでお買い物できるので、ただね確かね有効期限が結構 2,3 ヶ月とか短いんでね、ただコンビニなんでね絶対使うんでね、そんな感じでちょっとした手軽な、気持ちのやり取りというか相手が気にしない程度の金額へのやり取りで便利でね、この LINE ギフトのコンビニ商品券っていうのは使ってますっていう感じで、一応友人との交際関係なので交際費に入れました。はい。で続いて趣味教養、これもね基本的には引きこもりなので特に外でお金使うことないので、何かを買ってっていうこともないので基本的に0円ですね。で美容衣類っていうところも基本的には買うことないので0円ですね。ちなみに12月今月になってから前回の動画でも言ったように島村でねインナーとか腹巻きとかねあったかグッズを買ってきたのでね、来月の生活費はここに入ったりするのかなみたいな感じでございます。はい。では変動費は以上でした。
今回はねシャンプー買ったっていうのもあってちょっといつもより高いかなと、あとコーヒー豆代が今月入ってるのでね、そういう意味で、ちょっといつもよりはお高めっていう感じでございました。はい、では続きまして社会保険料ですね。で国民年金毎回言ってますけれども私は全額免除にしています。貯金切り崩し生活なのでもうずっとちょっとね国民年金払うのが怖くてね貯金が先に尽きちゃったらちょっと私がその時ねメンタル的に何か頑張れる元気がなかったら働いたりとか最悪生活保護とかね、ただそれもすら申請する元気がないっていう可能性もありますので、私は完璧なぼっちで暮らしてるわけですので、そういうのを手伝ってくれる人とかもいないのでね、そうすると結局人生積んで終わってしまうっていう可能性もあるので、だったらね国民年金なんてね、自分が60歳とかまでね生きれるかどうかなんてね、今生きれるかどうかが結構瀬戸際だったのでなので国民年金はねもう全額免除っていうのにしてしまいました。なので払ってません。ちなみに、全額免除になってから多分ね2年と2ヶ月ぐらい経ってると思います、おそらく。なのでね効能はね結構ねできるんだけどね、10年くらいだったかな、ちょっと忘れちゃったんだけど、ただ3年2年過ぎたりとか3年くらいからだったっけな、ちょっとねその効能する時の金額が上がるっていうのはあるんですよね。だから今から払ったとしてもちょっと上がっちゃったりとかするのかなって思うんですけれども、そんなのはどうでもいいっていう感じですねとりあえず今生きてりゃ後からどうにかなった時にどうにかしようみたいな感じですね。それにね効能でちょっと上がっちゃったとしてもそんな大した金額じゃなかったんで、気にするほどの金額じゃなかったはずなんで、その辺はいいです。なのでいずれねまとめてそうですね、私が定期的にこの生活費以上の収入が得られる状態になったら毎月きちんと生活費以上収入が得られるようになった時にまとめてこの国民年金っていうのをね効能できたらいいなっていうふうに考えてますので、もう今はずっと0円が続いても別に気にしないっていうことにしています。それより今ある手持ちのお金を減らさないのが大事っていうことですね。で、前の動画でもちょっと言いましたけれども、先月11月にね初めてっていうかね、自分でねお金をちょっと収入を得ることができたので7万円くらいだったんですけれども、なのでそういうのがねちょっとずつ毎月キープできて、ちょっとずつ毎月ね収入が得られるようになってきたら、そういうのもねちゃんと自分で生きていけるようになるんじゃないかなっていうふうに思ってますので、ちなみに先月7万円でしたけど、今月もね多分ね収入はありますなので私本当にちょっとずつどうにか人並みの生活に戻れるように頑張ってるので、とりあえず国民年金はいつか効能できたらいいなっていう感じでございます。ちょっと話がね長くなっちゃいましたので次いきますね。国民健康保険は、2100円ですね。これは第6期分かな今回は。これめっちゃ国保の金額めっちゃ少ないですけれども、これはね普通に働いてる人はこんな低い金額なはずはないんですけれども、前年度にねいかに私が収入がなかったのかっていうのがこれでわかるっていう感じでございます。はい。では最後に特別出費ですね。今回はねいつもない出費がありました。まずその一つ目がね医療保険ですね。私医療保険年払いにしてるんですね。で年払いでこの金額なので34,107円っていうこの金額なので、大した保険じゃないっていうのはわかると思うんですけれども、怪我した時とかね病気して
ちょっと入院した時にね一時金が毎月毎月じゃねえや1日につきいくら出るとかいうよくあるね、そういうとってもシンプルな保険ですね。あとは手術した時にその一時金が出るとかね、そういう本当シンプルなものでもうすごく手厚く保険かけるつもりとかはないんですけども、どっちかっていうとねこの保険はね私が老人になった時60歳以上になった時に使うためにかけてるっていう気持ちで入りました。多分31歳か32歳ぐらいの時に入ったと思うんですけれども、これ就寝保険なんですね、掛け捨てじゃなくって。なのでどっちかっていうとこの若い時に病気になった時のためにっていうよりも60何歳とかになったらね何かしら1回ぐらい病気したり入院ちょこっとしたりとかねしたりすることもあるかもしれないので、短期入院とかね、あとはすっごい簡単なね内視鏡手術とかねそういうのもねあるかもしれないので、一応ねそういう時のためにかけとくかみたいな、その時にもうもう払い込みが終了しててっていう感じで就寝っていう形で老人の私に向けて入った保険っていう感じでございます。確かねだからね払い込みの満了がね60歳になってるはずなんですよねこれ。で60歳以降は支払いは終わって、この保険自体は終身なので私が死ぬまで続くっていうタイプですね。だからその時の老人になった私に向けて終身っていう形で保険に入りました。もちろんね今なんかちょっとした入院とかちょっとした手術とかねしてももちろんちょこっとはっていうか普通によくあるこの医療保険なんで出るって感じなんですけども、使っても使わなくてもどっちでもいいやみたいな、だから終身ではあるんですけど気持ちは掛け捨てっていう気持ちでもうかけてます。だから毎月ね毎月じゃないや毎年この34,107円は別に普通になくなってもいいやみたいな感じでかけてる保険でございます。はい、では続きまして備蓄品ですね。これはね前々からちょっと水をね買っとこうって思ってたんですけど、なんとなくこうめんどくさくて買う気が起きなかったんですよね。備蓄品の内訳なんですけどもまず水水がね2リットルの備蓄水が9本ですね。2リットル ×9 本で1689円。それとついでに備蓄羊羹備蓄羊羹って変な言い方井村屋にね商品名栄養羹っていうね賞味期限が長い普通の羊羹があるんですけども、その589円ほどでねその井村屋の羊羹もね備蓄用に買いました。だからねこの賞味期限が長い水と羊羹もなんとなくついでに買ったっていう感じでございます。備蓄水写真も出しときますね。こんな感じで5年備蓄水みたいな商品名だったんですけども5年って書いてあったけれどもここの期限を見ると2030年10月6なのでね実際には6年みたいですね。これがねAmazon 探した中で一番コスパが良かったのでこれにしました。ちなみにこれ玄関の写真なんですけどこれ重いから届いて運ぶのがめんどくさくって玄関に置きっぱっていう感じになってます。なのでねとりあえず水だけは用意しとくかみたいなね。でこの10年備蓄とかねそういう水とかもあったんですけども逆に10年はちょっと長くて嫌だなと思ったんですよね。なんか5年くらい経ったらもうなんて言うんだろうこう新しいのに変えたいというかその時また違う気分になってるかもしれないしみたいなそんな感じで5年くらいがなんとなくこう感覚的にちょうどいいなと思って5年備蓄水にしました。これもねそんな大して高い金額じゃないんですけどもねこの、2リットルで9本で1680円1689円かなんですけれども
よし買うぞって思ったのはね、やっぱ先月7万円ほど初めて自分で収入を得たっていうのがあって、まあお金が少しでも入ったから買っとかなきゃならないものをこれを機会にちゃんと買っとこうみたいなね、そんな気持ちが起きて、買うきっかけにもなってよかったなと思います。水はね、この賞味期限みたいなのが来た時にまた飲めばいいしねなので、こういうのは気がついたらね、また食べ物とかでもね、この備蓄系はある程度ね保存食としてこうローリングというか定期的にねまた食べてまた買ってみたいな感じだったら別にそんなこともないのでね、そういう意識は普段から持っていきたいなっていうふうに思いました。これで生活費全部言いましたかね。そんな感じで12万8107円でございました。サクッと言おうと思ったんだけどね、意外とやっぱ一個一個説明してたら時間がかかっちゃいましたね。はい、以上でございます。さて今ねお部屋の中に洗濯物を室内干ししてるんですけどね、洗濯したかったから洗濯したっていうよりね、エアコンをつけようと思った時にね、ちょっと乾燥するだろうなと思って、湿度対策のために洗濯したっていう感じです私結構冬はね湿度を保つために洗濯をするっていうのをよくやるんですよ。前はね加湿器を買って使ってたんですけれども、何気に加湿器ってねいろんなタイプありますけれども、一番分かりやすく加湿できるのは単純に水蒸気でバーってやるやつとかなんですけども、あれもねしっかり定期的に掃除をしないとカビができたりとか、あとはなんかお水のカルキみたいのがついたりとかしてね、結構お掃除しないと逆にその加湿器によって菌とかねカビとかをまき散らしちゃうっていうねマイナスの原因になっちゃったりとかするのでね、でもね私そういう手入れが嫌なんですよね。だからそういう余計なものを買うと余計な手入れっていうのが一つ必要になってくるし、しかも地味に邪魔くさいっていうのもあって、だからね加湿器買うのをやめたんですよね。使うのやめたんですよね。でその代わりね洗濯物をいつも部屋に乾燥するなっていう時には干して、だから結構ね寝る前とか夜の8時とか9時とかに洗濯して、住んでるお部屋によってはねうるさくて夜はお洗濯無理って人もいるかもしれないんですけど、私角部屋で洗濯機もね壁側にあるものなんで全然大丈夫だと思うんですけども、それで夜もね加湿した状態で寝るみたいな感じです。で昨日とかもねちょっとお部屋加湿したいなって思ったから夏の最後に使ってたタオルケットをね洗ったりとかしたんですよね。もう最後の方に使ったやつなので全然汗とかもついてないと思うんですけども、ずっと洗ってなくてここぞとばかりに加湿用にタオルケットを洗って、で乾燥してるとね乾きがいいっていうのもいいんですよね。それでタオルケットをしっかり乾燥させて今日ちゃんとしまったんですけども、そんな感じでね冬はねなんやかんやででも洗濯したくなるんですよ。例えばお布団の敷シーツだったりとか、あとはマフラーとかストール系のものとかも定期的にお洗濯したいし、なんかねもちろん毎日着てる肌着とかねパンツとかねそういうものも洗濯するし、あとは今の時期だとねだんだん私真冬になってくるとだんだん外に出かける時に履いてるパンツズボンをね変えていくんですよね。今はねちょうど裏側が少しあったか素材のパンツを履いてます。で少しあったか素材っていうのは真冬用のめっちゃあったか素材じゃなくてちょっと裏がボアになってるやつとか
ジーンズショップとかで売ってる冬用の裏がちょっと肝っぽいような、肝じゃないな、なんて言うんだろう、とにかくベロアみたいなあったか素材になってるやつとか、そういうのを履いたりとかしてるんですけど、あとユニクロのもうそういう冬のあったかい、ちょっとだけあったかいパンツとかね、もう便利に何年もお気に入りで使ってたりとかするんですけど、そういうのを今履いてて、もうそろそろね真冬の一番寒い時期になってきたら、島村で買ったね裏肝の、なんて言うんだろう、そのあったかさ度合いがすごいやつを冬はもう着てます。でね、一昨年初めてそれ買って、確かに2700円くえんくらい、税抜きで2700円くらい、だから3000円くらいなんですけども、見た目は黒パンツのを買って、でそれがすごいあったかくてすごい良かったんで、締め付けとかもなくて結構伸び伸び素材でね、でそれが良かったんで、その次の年、つまり去年、もう一本今度は見た目がちょっとジーンズっぽいデザインのやつを買って、それも3000円くらいだったんですけど、この2本でね、もうね、この2本以外は結局履かなくなっちゃいましたよね。結局他のズボンを履くとそれよりも暖かくないんで、やっぱね一番暖かいの履きたいじゃないですか。なのでもう島村のねその3000くらいのねあったかパンツ、結構いろんなデザインもあったかと思うんですけども、同じように見えてね試着してみると結構体のラインの拾い方が違ったりとかするんでね、そうそう、もう黒は便利だから鉄板ですけれども、それもおすすめですね。それもお気に入りで、真冬になったらそっちを履こうかななんていうふうに思ってます。そうそう、だからね今はねこうお部屋の中で部屋干ししてエアコンかけて、でさらにサーキュレーターでね、結構天井を向けてサーキュレーターこうやってるんだけども、ちょっと斜めに洗濯物にも風が当たるようにして、そしたらね乾きも早くて、タオルとかはね生乾きとかだと雑菌が出たりとかするの嫌じゃないですか。もう匂いもだけど、だからタオルに今当ててるようにしてサーキュレーターの風をねしてるんですけども、湿度的にもちょうどよくてね快適ですね。そんな感じで私は結構冬にねよく積極的に洗濯をしてますね。加湿したいなーって時に、なんか洗うもの残ってたっけなーとか思って、結構敷布団のシーツとかねいい感じで加湿するのにねたくさん加湿してくれるのでありがたいです。で、乾燥してるおかげで冬の敷シーツとかも結構ガンガン洗ってもすぐ乾いてくれるし、一石二鳥っていう感じで、そんな感じで冬は加湿器を使わずにもうずっと過ごしてますっていうそんなどうでもいいお話だったんですけどね。なんか何話したかったのかちょっと忘れちゃったんで、今日はこれくらいにしたいと思います。今日はね土曜日なので、なんとなく雰囲気的にものほほんとしてますね。別に私サラリーマンじゃないので土曜日とか日曜日とか関係ないんですけど、今日土曜日だって思うと、なんとなくこのお部屋から外に見える外のね景色もなんとなくのんびりしてるように感じちゃうっていうねそんな感じで、はい。それではね、乾燥しているとね、今その喉からね風邪の原因になったりとかするので、その隙を与えないようにね、風邪の菌とかにねうがいをしたりとか、乾燥しないように気をつけたりとか、特に寝てる時ですよね。しまった、乾燥したまま寝てしまったって思うとね、この朝起きた時喉がちょっとイガイガしたりとかね、ちょっとおかしかったりとかすると、そこから風邪をひくきっかけになったりとかするので、そういう隙を与えないようにね乾燥には注意して、足首とか手首とか首とかね、そういう太い血管が
外気にさらされやすい部分とかはしっかり温めるようにして、そんな感じで快適にね過ごしていきたいなって思いますので、皆さんも風邪とか冷えとかにはね気をつけるようにしてみてください。それではまた。